ほら、治ったぞ。あら、もう治ったの？おいら、頑張った。試してくれ。すごい、スムーズに開くわ。この扉の立て付けが悪くて、ずっと困ってたのよ。本当にありがとうね、カンタちゃん。どういたしまして。よかったら、カンタちゃんうちでご飯食べてく？いいのか？もちろんよ。食べてって食べてって。カンタちゃんがいると、息子がいたらこうだったんだろうなって、いろいろ考えられて楽しいのよね。おいらはカンタ。今、家の修理をする仕事をしている。この仕事、おいらに向いているみたいで、とっても楽しいんだ。いろんな人からありがとうってもらえるし、おいら、こんなこと初めてだ。カンタちゃん、おかわりいる？いるぞ。本当にトメさんのご飯は美味しいな。そんな風に言ってくれて嬉しいわ。よかったら、お風呂も入っちゃって。もう、おいら入る。1時間後。おいら、お風呂入って、お腹いっぱいになったら眠くなってきちゃった。そう言うと思って、お布団敷いておいたわよ。ちょっと、床で寝たら風邪ひくから、カンタちゃん、お布団まで頑張って。そして翌朝。あれ、ここどこだ？電話鳴ってる。もしもし？お前、どこにいるんだよ？ああ、平次さん。この人は平次さん。おいらの上司だ。おいらと違って、とっても仕事ができるんだ。でも、なぜかおいらより怒られてるけど。おいらはトメさん家にいるけど。てめえはなんでいっつもお客さん家に泊まってんだよ。だって、泊まってっていいって言われるから。本当に人の懐が入るのがうめえやつだな。カンタちゃん、朝ごはん、できてるわよ。平次さん、朝ごはんできたから切るぞ。ちょっと待って。次の仕事が入ったんだよ。10時に3丁目の家に行け。いいな。はーい。本当にわかってんのか？いただきまーす。カンタちゃん、さっきのお仕事の電話？ああ、そうだぞ。忙しいのね。カンタちゃん、無理しないでよ。でも、楽しいからな。ならよかった。そうだ、カンタちゃん、私の友達にもね、カンタちゃんのこと宣伝しといたの。そしたら、一人カンタちゃんのこと呼びたいっていう人がいたんだけど、言ってもらえる？もちろん行く。ありがとう、カンタちゃん。じゃあ、今日の午後行くな。ええ、伝えとくわ。嬉しいな。友達に言ってくれるなんて。おいら、張り切っちゃうぞ。そしておいらは、一件目の仕事を終わらせて、平次さんに完了報告の電話をすることに。ああ、もしもし、平次さん。おいら、終わった。そうか。お疲れさん。そうだ。平次さん、トメさんからお願いされたんだ。友達の家に直しに行ってって。おいら、行っていいか？ああ、別にいいぞ。でも、新規の客には気をつけろよ。なんかあったら俺に連絡しろ。うん。おいらわかった。そしておいらは、トメさんから聞いた家に向かった。こんにちは。おいらが来たぞ。あんたがカンタ？そう、おいらがカンタ。上がってちょうだい。お邪魔しまーす。今日はどこを直すんだ？この壁を直して。壁？壊れてるように見えないけど。はぁ？あんた素人なの？プロならわかるでしょ。壁が壊れてるんじゃなくて、壁が壊してるの。壁が壊してる。この壁が家の雰囲気を壊してるの。壁をどうにかして壊れた雰囲気を直しなさい。へー！何よ。できないって言うの？できないならいいわ。トメさんがどんな依頼にも答えてくれるって言ったから呼んだのに。トメさんが大嘘つきだって言いふらすから。いや、それは。あなた、トメさんに相当気に入られてるのよね。そんなに可愛がってもらってるトメさんが近所で嘘つき呼ばわりされちゃうのよ。それでもいいの？
一旦上司に相談させてもらってもいいか？別にいいけど。なるはやでね。これは独り言だけど、エコカラットとかにしてほしいんだけど。トメさんの紹介だからタダで。今電話する。ちょっと外出るぞ。そしてオイラは外に出て、平次さんに電話をした。もしもし、平次さん。おい、早速電話かよ。なんかトラブルがあったのか？あの壁が雰囲気でぶっ壊れてるんだ。それで、エコカラスが、でこうで。全然わからねえよ。落ち着いて話せ。壁を直してって言われた。でも、壁壊れてない。壁が部屋の雰囲気を壊してる。だから、壁をどうにかしろ。肌でエコカラランつけろって言われた。要するに、壁が部屋の雰囲気に合ってないから、エコカラットにしろって言われたんだな。しかも無料で。そういうことだ。すごい。おいら説明上手になった。おいら成長。ちげえ。意味が分かった俺がすげえんだよ。お前の説明はド下手だ。おいら残念。で、どうすればいい平次さん。そんなのできるわけねえだろ、断れ。修理でもなんでもねえじゃねえか。しかも、料金払わないってむちゃくちゃだろ。でも、トメさんの紹介なんだぞ。おいらがやらなかったら、トメさんが嘘つき呼ばわりされちゃう。大丈夫だよ。そんなことにはならねえから。じゃあな、俺は忙しいから切るぞ。平次さん、待ってくれ。で、どうだったの？ごめん、ダメって言われた。はぁ？あんたはそれでいいわけ？トメさんが大嘘つきになるのよ。それはダメだ。じゃあ、あんたが自腹切ってでも壁にエコカラットつけなさいよ。トメさんを守るためよ。それぐらいいいでしょ？いや、それは。あなたはトメさんが大嘘つきだと言われて、近所の人から見捨てられ、一人ぼっちになっちゃってもいいって言うんだ。はあ。まあ、私はあなたがそれでもいいならいいけど。トメさんは、ご飯を食べさせてくれたり、こんなオイラにありがとうって言ってくれる、とってもいい人。オイラ、トメさんを一人ぼっちにさせたくない。わかった。オイラ、エコカカロットやる。最初からそう言いなさいよ。じゃあ、よろしくね。平次さんに言ったら、オイラ怒られると思う。でもオイラ、トメさんのこと大事だから。オイラはお店に行き、エコキャロットに必要な道具を買って、トメさんのお友達、ミキさんの家に戻った。じゃあ始めるぞ。はーい、お願いね。ただだからって適当なことすると、トメさんの評判が落ちるんだから。そこんとこ気をつけなさいよ。わかってる。そんなことしない。おいら、仕事は一生懸命にやる。それならいいんだけど。トメさんの話を聞いてて、仕事の腕はいいけど、かなりのアホなんじゃないかと思ってたけど、想像以上にアホだったわ。トメさんは純粋なことか褒めてたけど、ただのアホよ、アホ。いやー、作業員やってるようなやつはやっぱり脳足りんね。よいしょ、よいしょ。ねえ、まだなの？ 3 時間ぐらいはかかるぞ。はあ？ 3 時間も？暇すぎるんだけど。暇だから、ちょっとこいつで遊ぼうかしら。あんたって、親いるの？親父がいる。あんたの親父も頭悪いんでしょ。親父の悪口はやめろ。どうしてそんなことを言うんだ？だって、作業員とか底辺じゃない？そんな作業員の親とか絶対やばいでしょ。親の顔が見てみたいわ。だから、親父の悪口はやめろ。底辺のくせに何怒っちゃってるの？というか、私お客様なのよ。その態度はおかしいでしょ。お客様でも何でも、親父の悪口は許さない。本当に頭悪いわね。逆にそんな態度取るなんて。ますます親の顔が見たくなっちゃった。電話？親父からたくさん電話来てる。噂をすればってやつ？そんなに親父に会いたいなら、おいら親父呼ぶぞ。親父見たら、親父はすげえってわかると思う。あんたの父親を見てすごいなんて思うわけないでしょ？ああ、でもすごいアホって思う可能性は大ね。
おいら、本当に怒った。親父が来てもそんなこと言えるんだな。言えるに決まってるじゃない？さあ、呼びなさいよ。本当にいいんだな。何もったいぶっちゃってるの？もしかしてやっぱり恥ずかしくて呼べないとか？おいら、呼ぶぞ。もしもし、親父。近くに来てるのか？どうしてだ？わかった。え？本当に来るの？あんたの父親？ああ、来る。でも、どうしてだろう。親父もうこっちに向かってるって言ってた。おいらまだ、親父に来てって言ってなかったのに。わかった。親父はエスパーなんだ。やっぱりすごいな、親父。5分後。外に黒塗りの車？めちゃくちゃいかついわね。ヤクザかなんかの車？そうだぞ。はい？なんかいかつい奴らが降りてきた。あれ？うちに向かってる？邪魔するぜ。おい、平次、ちゃんと靴を揃えろ。すいません。たく、人ん家に上がる時の常識だろうが。いや、俺たちヤクザですし、いいかなって。そんなんだから最近のヤクザはひよってるって言われちまうんだよ。そうだぞ、平次。逆のような。おー、親父、犬塚さん、平次さん。ちょっと待って。この人があんたの父親？そうだぞ。お前が掘って言ってた親父。ちょっと。なんだと？親父は黒くてチョコボールみたいでかっこいいだろ。てめえ、カンタ、チョコボールってどういうことだこれ？犬塚、後で平次埋めとけ。はい、喜んで。ちょっと待ってください、親父。犬塚さんもそこは断ってくださいよ。喜んでじゃないでしょ。こいつは放っておいて。てめえ、親父のことアホって言ったよな。いや、それにてめえ、俺たちの可愛い弟分を騙そうとしたみたいじゃねえか。ちょっと待って。この人たちって。おいらの親父の噂組の組長と兄貴たち。おいら、本当のお父さんとお母さんがいないから、親父がお父さん代わりでもあるんだぞ。ヤクザってことでしょうか？そういうことだ。なんだ？俺の可愛い息子にただ働きさせようとしたのか？てめえはよ。違うんです。ヤクザだなんて知らなかったんです。だってまさか、ヤクザが家の修理をしてるなんて。うちはな、幅広くいろんなことに手を出してんだよ。そういえば、人手が足りないところがあったよな、平次。ありましたね。牛気組の偵察ですか？そうだ。牛気組のお菊は何やらかすかわからねえからよ。何を企んでるか、常に知っとかねえといけねえからな。なんでそんな話を？もしかして。察しがいいじゃねえか。そうだ、てめえがやれ。無理よ、牛気組の偵察だなんて。やらなきゃこの壁に埋められるだけだな。平次と一緒に。そうだってあれ、犬塚さん？さあ、どうする？やるか、それとも埋まるか。やらせてください。その後、ミキさんはというと。怖いわ。すごい見張りの数。見つかったら、どうなっちゃうのかしら。わ！ありゃ、気絶しちゃった。何やってんのさ、ミルフ。二代目、この熟女が最近、ミルフのことをじーっと見てくるんです。だからミルフのことが好きなのかも。そう思ったら、いても立っても、いられなくなって、確実に惚れさせるために、驚かせたんです。いや、驚かせても惚れないでしょ。ちっちっち。甘いですね、二代目。釣り堀効果ってのがあるんですよ。ドキドキさせると、惚れやすくなるんです。高度な恋愛テクニックですよ。今度恋愛マスターのミルフが、二代目にも教えてあげますね。ミルフ、それを言うなら吊り橋効果だから。よーし、脅かしまくるぞー。まあいいや。犬塚さんからこの人、悪い人だって聞いてるし。こうして、
毎日のように牛気組の若頭に驚かされて、ミキさんはストレスで疲れ果てているそうだ。ちなみに、親父たちがすでに向かってくれてたのは、エスパーだったわけじゃなく、オイラが騙されてるって分かったからだそう。騙されてるって分かったってことは、やっぱり親父たち、エスパーなのかも。すごいなぁ。やっぱり親父たちって。カンタちゃん、聞いたよ。ごめんなさいね。私が紹介したミキさんが、カンタちゃんに迷惑かけたって聞いたわよ。大丈夫だよ。おいら迷惑だなんて思ってない。親父を悪く言われたのはムカついたけど、その後親父のこと自慢できたから。おいらに紹介してくれてありがとう、トメさん。カンタちゃん、こちらこそ、そんな風に言ってくれてありがとう。そうだ、今日もお夕飯食べてく？おいら食べてく。おいらの家族のこと大好きだ。親父も犬塚さんも平次さんも、こんなアホなおいらのために怒ってくれたり、大切に思ってくれてる。そんな家族はおいらの宝物。おいら幸せ。これからも噂組のみんなのこと、おいらは自慢してこうっと。あら、カンタちゃん、おはよう。おはよう、トメさん。あれ？おいらなんでトメさん家にいるの？カンタちゃん、昨日ご飯食べてそのまま寝ちゃったじゃない。おお、そうだった。あれ？また平次さんから電話だ。もしもし、おいらだよ。おいらだよ。じゃねえよ！てめえ昨日の夜組の集まりがあったの忘れてたろ。おいら、すっかりうっかりしてた。てめえってやつは。平次さん、ごめん。いいから早く組事務所に来い。おいら、わかった。どうしたの？おいら、組事務所に行かないと。そう。せっかく朝ごはん作ったんだけど、しょうがないわね。食べてから行く？大丈夫なの？おいら多分大丈夫だと思う。いただきまーす。美味しいぞ。やっぱりおいら、トメさんのご飯大好き。ありがとう。30分後。お腹いっぱいになったら、眠くなってきた。おやすみ。あれ？どっか行くとか言ってなかったっけ？まあ、いいか。おい、平次カンタはいつになったら来るんだ。すいません、連絡したんですけど。あいつまだトメさんち嫌がる。そういやお前、なんでカンタの居場所すぐわかるんだ。そりゃ、あいつにはキッズ携帯持たせてますから、GPS で追えるんです。キッズ携帯。さすがにひどくねえか。あいつも成人男性だぞ。いや、自分でたまごっちみたいで可愛いから、俺がいいとか言い出したんすよ。それより迎えに行ってきますね。あいつは本当に世話が焼けるな。まあ、それでも俺の可愛い息子だけどな。兄貴たち、あいつのことよろしく頼むぞ。もちろんです。へーい。